皆さん、こんにちは。昔、農家はラオス人の伝統的な仕事でした。両親が農家になったら、子供も農家になりました。でも、今、農家は少ないです。農家は大変だし、お金も少ないし、あまり人気じゃないです。それに、両親も子供に農家になって欲しくないと思っています。街中で働いているラオス人には農家の子供が特に多いです。すると田舎では田んぼが使われなくなって、田んぼの時は外国人に売ります。農家も少ないので、いい文化も忘れられています。例えば、稲を植えてから収穫するまでいろいろなイベントがあります。その一つの例は、降水がなくて田んぼが豊かになるように土地神様や水神様に祈ることです。今の若い人は農家のイベントを見たことがありません。特に街中に住んでいる若い人は全然知りません。でも農家が少なくなったらご飯が少なくなるし、ご飯の値段が高くなるし、外国からご飯を買うようになります。しかし、外国からのご飯は大抵農薬を使っています。私は今、経済を勉強しています。卒業したら自分で農業ビジネスをします。ヒッパコランドというビジネスです。ここには4つのビジネスがあります。レストラン、スーパー、ゲストハウス、そして農業センターです。レストランは農家の品物で料理を作ります。スーパーには農家のいろいろな品物があります。それにお土産もあります。ゲストハウスでは農家の人がスタッフです。そして農業センターには観光客のために稲を植えたり、農家の服を使い方を教えたり、農家の服を着たり、いい経験ができるコースを作ります。また、学生のために楽しくて知識も増える面白いスタディツアーを作ります。毎日皆さんはご飯を食べていますね。私たちは農家の人から恩を受けています。これを忘れないでください。ご飯を食べるとき、農家の人を思い出して残さないで全部食べましょう。どうもありがとうございました。はい、では質問です。外国のご飯は農薬を使っているということですが、ラオスのご飯はどうですか？はい、そうですね。いろいろな国、ご飯を農薬を使っています。でも農薬はちょうどいいです。はい。ビジネスですからですね。はい、どうもありがとうございます。ではもう一つ質問です。あなたの農業ビジネスはとても面白いアイディアだと思います。どうしてそう考えるようになったんですか？すみません。はい、ゆっくりお願いします。すみません。はい。あなたの農業ビジネスはとても面白いアイディアだと思います。どうしてそう考えるようになりましたか？そう考え。どうして、農業ビジネスのアイディアを考えましたか？はい。このビジネスが農家はお金が少ないですね。このビジネスが農家はもっとお金がもらえます。はい。いいビジネスですね。だからこのビジネスが仕事はもっといいよ農家はそれに
このビジネスがこのビジネスが仕事です。お金をもっともらいます。はい、わかりました。どうもありがとうございます。